はい、皆さんお待たせいたしました。ツイキャスの方再起動しております。今ですね、僕の方の画面でも、ちゃんと動いているのを確認できているんですが、またちょっともしかしたらね、あまりにも日差しが強いので、ちょっと止まったりすることもあると思うんですが、ちょっと1時間お付き合いいただきたいと思います。よろしくお願いいたします。ヒルクライムですか？全然ありがとうございます。ビチ選手さん、そんなヒルクライムさん大好きですよ。僕、大学生の頃にね、この春夏秋冬とかが売れてですね、売れる前から知ってたんで、ちょっと嬉しかったっていう思い出もあるんですけどね、はい、多少意識してるかもしれませんね。あ、言われてみれば、今日そうですね、ロングカーディガンなんかつけてるんで、まんま意識してるやつみたいに見られますね。いやいやいや。よいしょ。じゃあ、ちょっと準備をしますね。どうでしょう。サイマル放送をお聞きの方もいるんですかね。ちょっとこのオーマイトレジャー、これを聞くとやはり、世界陸上来たっていう気分になるんですよね。こう陸上やっていると。出た当初はやっぱりちょっと、なんか、織田裕二さんのキャラが強くて、そこに引っ張られてた感もあるんですけど、なんか、やっぱり毎年毎年聞いて、もう10年以上経ちますよね。この曲使われるようになって。で、そういうのを聞いてると、やっぱり、ああ、この季節が来たって、やっぱ気持ちになるんですよね。世界陸上、我々陸上競技選手にとっては、やはり、数年に1回の祭典なので、やはり楽しんでいきたいなと。もう夜も眠れない日が続いておりますけどもね。さてさて、この後一旦ですね、お天気の方と道路交通情報に回ってから、ゆっくりお伝えしていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。今のところカメラ止まるようなこともなさそうですね。外の方には皆さん、日差しの強い中、海に遊ばれている方、すごい気持ちよさそうですね。後で声もかけてみましょう。ちなみに、世界陸上なんですけど、今、大会中盤ぐらい来てますよね。結構今回ですね、日本人選手の活躍もすごいんですが、やはりちょっと、ちょっといつもと違うなっていうのが、10代の活躍がすごい。どの種目においても10代がなんか決勝残ってるっていうのが、なんか目立つ大会だなっていうのと、あとは、救済措置っていうのがちょっと今回目立ちますよね。やはり選手とか、観客に対して寄り添って、ちょっとやっていってる感が非常に強いので、今大会はちょっと今後の、なんか運営に関して、やっぱり、いろいろと、世界陸上の、陸橋の方がですね、考えてるのかな。今、ツイッター時代なので、やはりそういった、民衆からの声っていうのも踏まえた上で運営していくっていうスタイルをこれから取っていくんだろうなっていう、ちょっとメッセージも感じております。はい、では放送に戻ります。お聴きいただいた曲は、織田裕二さんで「オーマイトレジャーズ」でした。こちらの曲を聴くとですね、やはり陸上競技をやってたものとしては、あ、世界陸上の季節が来たなと。すごい、感慨深いですよね。やはり、世界陸上の季節にこの曲が流れるっていうのは定番化してですね、もう10年以上経つんですよ。僕、そうですよ、最初にこの曲聴いた時は、高校生とかだったはずなので、僕今30ですからね。だいぶ経ちますよね。で、なおかつその頃活躍されてた末次慎吾選手とかが、日本においてレジェンドですよ。今回このサニーブラウン選手はですね、その末次慎吾選手に次いで 200m 決勝に残ったと。
そしてメダルに関わる走りをしていきたいと強く語っておりますので、そこも応援していけたらと思っております。はい、では一旦ですね、今のお時間、お天気と道路交通情報の方から先にお伝えしてまいりたいと思います。まずお天気からですね。はい、今夜と10日のですねお天気に参ります。南西の風やや強く晴れ、波が2メートル、ちょっとまたお高いですね。はい、降水確率の方は、18時から24時で 10% 程度、湿度が高いんでしょうね。ちょっとところどころにより雨が降る可能性があるようです。はい、で明日11日のお天気です。西の風やや強く、晴れ、昼前から、昼過ぎに曇り、波2メートル後に 1.5 メートルと、低くなっていくでしょう。で朝の、深夜0時から、また24時間ずっと降水確率 10% と表示されております。で最低気温、朝の最低気温の方が29度、日中の最高気温34度となっております。やはり予想気温とかが高いのでですね、皆さん熱中症対策いろいろされてください。本当に今ですねすごい暑いですよ。なんつったって僕の地元沖縄市ではですね、公園の池の鯉とかが大量にね、亡くなるっていうニュースがありましたから、あれ異常ですよね。今までそんなことってなかなかなかったんで、よくニュース見てると、コメントとかでなんかエアレーションしたら大丈夫なんじゃないかとか、酸欠でしょうとか言われるんですけど、あれだけ広大な敷地なのでなかなかそれもうまくいかない。でも、確かにエアレーションっていうのは環境改善にも効くので、やっぱり進めたいっていうのもあるんですけど、でもね、あんな広い池にそれをやるって言ったら莫大なお金かかりますし、向こう経営のところですから税金それにつぎ込むのかって話もありますしね。はい、なかなか予算がつかないとできないところでもありますけど、今までは通常大丈夫だったんですよ。本土の皆さん結構知られてないと思うんですけど、沖縄ってそこまでね暑くならないんで、気温で言えば今みたいに最高で34度、本土に比べたら結構涼しいぐらいじゃないかって言われるんですけど、沖縄は日差しが強い、紫外線が強いということで、やはり熱中症とかですね、そういうのは屋外にという方はリスクすごく高くなりますので、レジャー楽しまれている方は皆さん気をつけてください。はい、では、天気の状況ですね。沖縄地方は太平洋高気圧におおむね覆われて晴れています。10日から11日にかけて沖縄地方は太平洋高気圧に覆われておおむね晴れていますが、ところにより、にわか雨が降るでしょう。やはりちょっと湿気がありますからね。で大東島地方では11日にかけて満潮時刻を中心に潮位が高くなる見込み。海岸付近などの低地では、浸水や冠水に注意してください。ああ、ちょっと高くなるんですね。これちょっと心配ですね。はい、沖縄地方の沿岸海域は先島諸島と大東島地方では波が高くなってます。そうですね、先ほど2メートルと出ておりましたので、海上や、海岸付近では、先島諸島では、10日夜遅くまで、大東島地方では、11日昼前まで、高波に注意してください。沖縄本島地方は波がやや高いでしょうということで、そうですね、やはり沖縄地方では、11日高温が予想され、熱中症の危険が特に高くなる見込みです。暑さを避け、水分をこまめに補給するなど十分な対策をとってくださいとあります。はい、ここで一つちょっとあれですね、熱中症対策、まだこういう対策されてる方少ないと思うんですけど、水分とか塩分とかっていうのは皆さん分かりますよね。木陰に入るとか、でもしあと緊急でですね、実は冬場使うとか、ちょっと体温めるために使うサバイバルシートっていう、そうですね、アルミ のシートがあるんですけど、あれって体温めるためにも使えるんですが、逆に裏返せば熱を反射しますので、こういう熱中症対策にも実は利用いただけます。なので、もしですね、本当に緊急時においては、そういったものを用意されてもいいと思いますので、皆さん本当に、各自で、ちゃんと、熱中症に対する対策っていうのは取られてください。非常に今ですね、高温になっていて結構危険ですからね。はい。
まあ、高校話してると時間経ってしまいますので、次、道路交通情報を参りたいと思います。道路交通情報ですね。まず、沖縄自動車道高速の方ですね。高速の方は、特に目立った規制と、渋滞など、一箇所。これはですね、中城ですかね。あ、故障車。北中城のですね、インター付近で、故障車があり、ちょっと渋滞になっているもまあ、ちょっと混雑している模様です。皆さん、運転の際にはご気をつけてください。はい、続きまして、一般道の方を見てまいりたいと思います。ちょっとこっち来るときもですね、ちょっと今日は割と一般道混雑しているなと思っていたんですが、今日ですね、さっきちょっと事前に確認したときよりも、だいぶ渋滞がひどくなっております。まず、グスクマからですね、大蛇名にかけて58号線、先ほども渋滞は長かったんですが、もっとですね、ちょっと長くなってますね。あと、大平交差点付近とかも渋滞が出てきています。で、また、大蛇名から、前原にかけて、渋滞の方が、続いてますね。はい。330号線の方も、スケランからライカのあたり、あとそれと、さっきの大平の、これは古島 IC からインターチェンジから、大平にかけてのところもまた渋滞が増えております。はい、伊佐交差点付近もですね、バイパスの方に今伊佐交差点からバイパス手前から入るバイパス付近の方がちょっと混雑してますね。はい。で、北谷方面も、渋滞の方が見受けられます。運転をされている皆様、渋滞、今大変だと思いますので、ゆっくり、気持ちを落ち着かせて、運転されてください。事故になると大変ですよ。はい。ということで、一旦ですね、まあ、以上、お天気と道路交通情報でございました。では一度 CM を挟んでですね、今日 あのメインテーマである、陸上競技についてお話をしてまいりたいと思いますので、皆さんどうかよろしくお願いいたします。はい、ということで、では一旦 CM です。はい、ツイキャスを、ご覧の皆様、どうもありがとうございます。ちょっと遅くなりましたけどね。はい、シュプリームさんから、あら、今日のキャン君もワイルドやん。火曜日の FEC チューン動からテーマが想像できひん。さあ、ドローンします。ありがとうございます。そうですね、今日はちょっと陸上ということなので、ちょっと、僕もまだまだ体真っ白なんですけどね。ちょっと鍛えてますよっていうのをアピールしようと思いまして、今日はこの格好にしました。まあ、陸上競技、僕にとってはですね、まあ、青春のすべてをつぎ込んだ競技なので、まあ、これに関してちょっとやはり、まあ、せっかく今世間で賑わってるので、いろいろとお話ししたいと思っております。質問等もお受けしてるので、またそういったものを答えきれる範囲でちょっとお答えしたいと思いますので、ぜひぜひ皆さんよろしくお願いいたします。で、今日は曲もですね、ちょっといろいろ、まあ、陸上、まあ、世界陸上とかに、まあ、関連付けてちょっと用意してるので、まあ、それもちょっとお聞きいただきながら、いろいろお伝えできればなと思っておりますので、1時間たっぷりよろしくお願いいたします。ちょっとメールの方を確認してみたいと思います。あ、これは、はい、時刻は午後5時20分を回っております。サザンブリーズお聞きいただいてますは FM ギノワン、サテライトスタジオよりお送りしております。
こちらはですね、FM 宜野湾の、サテライトスタジオ出張放送ということで、トロピカルビーチの、売店の方をお借りしてですね、はい、この皆さん窓から手振ってる僕が今放送をしております。ビーチのお越しの皆さんもですね、ぜひこちら前の方に来ていただいて、はい、ぜひ番組を盛り上げながら一緒に共有していただきたいなと思っているんですが、そうですよね。こんだけ天気良ければ海の方で遊ぶのめちゃめちゃ楽しいですよね。ああ、いいな。僕も混ざりたい。女の子と仲良くなりたい。あ、ちょっと本音が一度出てしまいました。はい、ここでちょっとツイキャスの方、読んでまいります。先ほどコメントいただいた、シュプリームさん、あら、今日のキャン君はワイルドやね。火曜日の FEC 中道からのテーマからは想像できひんさ。さあ、ドローンします。シュプリームさん、多分もう聞いてないかもしれませんが、ありがとうございます。そうですね、火曜日はすごい盛り上がったは盛り上がったんですけどね。はい。ちょっと今日は陸上ということに、ね、皆さんイメージしやすいようにと思いまして、ちょっとこういう格好をしております。まあ、30歳のおじさんなんでちょっと申し訳ないんですけどね。はい。続きまして、ブチ選手さん。一度だけ那覇マラソンを走りました。そうなんですか。僕はですね、基本的にマラソンはですね、挑戦したことないんですよ。なので、マラソンをですね、やろうって方、もしくは走ったよ、完走したよって方、すごく尊敬いたします。短距離走だったんでね、どうしても僕の方は、長距離は苦手というか、もう、なかなかね、できなくて、結構、そうですよ。この長距離って、あれはですね、駆け引きとかが必要なので、頭も使いながら走らないといけないので、まあ、自分にはちょっと精神的にも頭脳的にも無理だなと思っておりました。あと短距離って実はですね、ただ走ってるように見えて結構奥深いんですよね。それも踏まえてちょっとお話ししたいと思っておりますので、皆さんどうか、この後もお付き合いください。メールの方は来てないんですね。はい、質問ともお受けしますので、皆さんぜひよろしくお願いします。はい、ですね、まず陸上競技って何ぞやって人、いないとは思うんですけど、簡単に説明したいと思います。陸上競技っていうのはですね、英語でトラック&フィールドって言いますけど、まず走る種目、そして飛ぶ種目、そしてですね、投げる種目、この3つに大まかに分かれます。でその中で、短距離、長距離、走る種目は分かれますよね。で長距離の中でもトラックっていって競技場の中で走る種目と、ロード、マラソンのように外で走る種目にも分かれます。はい、そしてですね、次は、跳躍、幅跳び、高跳び、そして棒高跳び。で、あと投擲でもですね、砲丸、ハンマー、槍投げ、円盤と。はい。このように競技が細分化されてるんですが、それぞれが専門性が高くて、陸上競技っていうのは本当に一種目変わる。例えば100と200なんて一緒じゃんって思うかもしれないですけど、100と200も全然違うんですよ。だから100が速いから200も速いとか、200が速いから100も速いとか、それも、多少の相関はありますけど、でも技術面をちゃんと持ってないとそれができないっていう奥深さは実際あるんですよ。で今の世界のトップの選手とかっていうのはですね、結構これが上手くてですね、長距離1万メートルのトラックの選手が100メートル10秒台で走れたりとか、そういうスプリント能力も持ち合わせながら長距離に挑んでるとかですね。逆に 100m の選手が多少こうロングを走ってもいけるよっていうぐらいの体力を持っているとかですね、いろいろやっぱり陸上競技っていうのは肉体を鍛える限界を極める種目なので、そういった方々もいらっしゃったりします。はい、では今回ですね、世界陸上という大会が今行われているわけですが、この世界陸上っていうのはですね、2年に一度、オリンピックが終わった年、終わった次の年と、
そこから2年空けて、オリンピックの前の年に、行われる大会ですね。世界大会です。なので、まあ、陸上競技会っていうのは、この、間ですね。この世界陸上の間は世界大会はないんです。ただ、実は日本ではあまり認知度はないんですが、陸上競技にはダイヤモンドリーグっていう、リーグ戦がありまして、そちらの方を、海外ではメインと捉えて、割とですね、この陸上競技でもちゃんと賞金が稼げたり、プロとして活動できたりとかっていうのはあるんです。なので、まあ、ウサイン・ボルト選手とかもですね、結構すごい額を、ね、稼いでるので、まあ、慈善活動で自分のランボルギーニをプレゼントしたりとか、結構あの方すごいんですよ。いろいろなことをされてるので、本当に尊敬するんですよね。僕の一つ上なんですけど、同世代として、まあ、本当にすごいレジェンドになる陸上選手が出てきたのはびっくりでした。はい、こういったお話も踏まえてちょっとお伝えしたいんですが、まずはですね、世界陸上って言っても、走ってるの見ても何もわかんねえよとか、投げてるの見てもわかんねえよっていう人たちいっぱいいると思います。まずそういう方々のためにですね、まあ、一番手っ取り早い楽しみ方って言ったら、なんぞや。それはですね、まず女性の皆さんは陸上を見てイケメンを探してください。そして、男性の皆さんは美人を探してください。はい、これが実際楽しいんですよ。 なぜかというと、まあ、陸上競技って過酷なトレーニングしてる分、やはり皆さんスタイルがいいんですね。なので、まあ、モデルと兼用して選手やってますよっていう方もいるぐらい、実は結構、まあ、女性がですね、本当に綺麗な人ばっかり集まる種目があったり、逆にそうじゃない種目の中に本当に綺麗な方がいたりとかして、それが気になったりとかっていう見方もできるので、割とそういう見方から始まったとしても、実際陸上競技って奥が深いので、それを見てて応援してると、あ、なんでこの人こういうパフォーマンスなんだろうとか、いろいろそういう細かいことが今度気になってきて、陸上を好きになったりとかですね、そういうことが楽しめるので、ぜひまずはですね、そういった楽しみ方をされるのもおすすめですよということです。で、今回ですね、この世界陸上の、記事だったんですけど、女性はまだ特集されてなかったんですが、男性、イケメンの、特集というものがありましたので、ちょっとそこをですね、今見ながら、誰々が挙げられているのかっていうのがちょっと、ちょっと検索項目間違えました。まず日本選手、100メートル、ありがとうございます。コインありがとうございます。ライブが延長されました。やったー。お初でございます。いやー、シュプリームさんのおかげですね。キャンカン、延長と。結構ツイキャスの方もコメント来てますね。まず、シュプリームさん、たまたまチラッと気になって、しゃあない。自分は陸上競技とは無縁だけど、箱根駅伝をはじめとする駅伝をテレビ観戦するのが好きで、大好きです。江口選手、ロシア代表の子、美女発見しました。わらーと。現役は引退しましたけど、室伏兄弟はストイックでクレーバーですごいですよね。シュプリームさん。そして、その後に高校の時にご縁で延長と。ありがとうございます。初めての延長。非常に嬉しいです。皆さんどうもありがとうございます。ですね。ちょうどです。ちょうど今ですね、この記事の方が出てきましたので、2017年、イケメンアスリートということで、まずですね、アンドリュー・オサージーさん、イギリス代表の29歳、800メートルの選手。どうでしょう、皆さん。反射がついてみないから。いやー、スマイルが素敵ですね。はい。まあ、こんな感じでですね、特集されてる記事結構あるんですよね。で、日本のですね、まあ、飯塚選手とか、サニーブラウン選手、あと、多田選手ですね、もう、まあ、イケメンアスリートとして紹介されてますし、
今日の、200m 決勝にも上がってくるであろうクリストフ・ルメートル選手、こちらの選手ですね、はい、大変長身でですね、フランスの選手なんですけど、まあ、この方も180身長あり、190ぐらいあったと思うんですが、もうまさに、まあ、フランスのボルト、今現在27歳、200、400で活躍、400m リレーで活躍。こちらの選手は白人で初めて9秒台を出した選手です。今実はですね、以前は黒人選手しか9秒台には到達してないと言われてたんですが、100m に関しては、まあ黒人、白人、そしてアジア人、全員がもう9秒台出しております。まあ、残念なことに初のアジアでの9秒台は日本人が出せなかったんですけど、中国のですね、ソヘイテン選手、こちらもですね、すごい勝負に強い選手がいまして、彼の走りもすごいパワフルなんだけど技術を持っているという素晴らしい選手なんですよ。でここ最近中国のこの陸上競技のレベルがすごい上がったなっていう印象なのが、どの競技においても中国人選手はこう決勝の舞台に上がっている。これはすごくいいことで、僕たちが学生の頃では考えられないぐらい、まあ劉翔選手とかハードルの世界記録を持っていた方がいたので、まあ、そういう突発的な活躍はあったんですが、今だいぶアジアまで出れば上がってるんですよ、短距離において。なので陸上競技っていうのはですね、本当にいろんな種目があるんで、まあ、満面とこれが活躍する波はなかなか作れないんですけど、やはりお国によってこの得意不得意があったりとか、そういった面を見るのもすごく楽しいんですけどね、どこがどういうふうに盛り上がっているか、でこれを見ることによって次の、まあ、オリンピックで、まあ、自分たちの日本がどれだけ活躍できるんだとか、ここにこういう希望があるんだとかっていうのをちゃんと分析していける材料にもなります。そして陸上の短距離っていうのは非常にですね、難しい種目で、技術が結構割と必要な種目になってくるんです。センスとかよく言われますけど、いやセンスだけではダメなんですね。実はセンスとかパワーだけではダメなんですよ。本当に走り方、綺麗なフォームだけじゃなくて、ちゃんとそれを効率的に動かせるフォームっていうのが、それを習得するのが非常に難しくて、で、まあ、陸上選手たちはだいたい自分でそれを研究して、自分に何が一番向いているのかっていうのを見ている。でなおかつこういう世界陸上っていう舞台は、まあ、いわばお披露目会なんですよ。皆さんどういう練習をして、どういう技術を使ってここまで結果を出しているのかっていう、まあ、品評会みたいな場所なので、僕たちアマチュアの選手とかもですね、こういう大会になるとワクワクして、選手こんなことやってる、新しいことやってるよ、わーっていうような、そういうのを見て、じゃあ自分が取り入れて結果が出るのかっていう、そういった楽しみ方もあるわけでございます。はい、今お時間がですね33分を過ぎておりますので、一旦ここでですね、一度曲をおかけして、一旦告知の方を終わらせて、また後半ゆっくりと、まあ、陸上のお話をしてまいりたいと思います。いいですか皆さん、美女と美男を探すんですよ。そこから陸上に入っていくと絶対楽しめますから。はい、ということで、一旦曲に参りましょう。お届けする曲はですね、次はアメリカのですね、有名なブラックアイドピースのウィル・アイアムが、作った This is Love という曲でございます。フューチャリングでですね、エヴァ・シンプソン、エヴァ・サイモンズさん、女性の方が歌ってるんですけど、以前のロンドンオリンピックの時のテーマソングです。まあ、今回ロンドンの世界陸上ということで、はい、まあ、関連付けて一度こちらの曲をおかけしたいと思います。はい、では、曲の方ですね、 This is Love で、Will I Am で This is Love。 はい、ツイキャスをご覧の皆さん、お付き合いいただき誠にありがとうございます。
計50人と、僕としては初めてですね、ここまで増えたのは。こんにちは。楽しんでる？今高校生がね、目の前過ぎていきましたね。なんかビーチサッカーもやってるんでしたっけね。ちょっと時間がなくて取材行けなかったんですけどね。だいぶ今、賑わってますね、トロピカルビーチ。今日もこちら来るときに、全然車が止められなくてですね。はい。僕たちは一応関係者用の駐車場止められるようになってるんですけど、まあ、許可証がないと今日ピンチだな、っていうぐらい、はい。車がだいぶ混雑しておりました。そして今おかけしているこちらの曲はですね、まあ、エヴァ・シンプソンさんが歌っている、この方は確かイギリスの方ですかね。それでまあ、オリンピックのテーマ、になってたんですが、この曲の、プロモーションビデオがですね、まあ、このロンドンブリッジの前の広場で歌っている映像が、雨降ったり夜になったりとかって、こう、展開の仕方がすごく綺麗でですね、一発撮りみたいなカメラワークなんですけど、この、後ろの風景がどんどん変わっていくっていうのがすごい綺麗で、非常にまあ、映像作品としてもですね、興味深い、曲でした。で、曲の転調もすごく心地よくて、で、最近のポップスでデジタルなのに、このピアノの音がですね、すごい旋律が良くて、はい、これを聴きながらやはり競技ができる、トップアスリートの皆さんすごく羨ましいなと、ロンドンオリンピックの時に思っておりました。なんかメールが来ているのかな？ちょっと確認しますね。あ、キャン様と来ていたんですが、業務連絡でございました。はい。そのうちですね、こうやってサザンブリーズの方にもメールが来るように、僕もですね、いろいろ企画とかを考えていきたいなと思っておりますのでね。皆さんもぜひ、これからも応援よろしくお願いいたします。で、この後は一旦ですね、CM 挟みますので、まあ、CM が終わったらまた、告知をして、次の、お話に参りたいと思います。Facebook 投稿したと思ったんですが、投稿が止まってましたね。せっかく走ってる写真を撮ってですね、準備してたのに終わりそうになって気づくっていう残念な状態でございます。曲があと1分ほどですね。ちなみに各国のイケメン選手本当にかっこいいんですよね。海外の方って本当にこの陸上みたいな競技をして鍛えるとすごいいい体つきになりますから羨ましいですよね。だから体つきという面では最近の陸上短距離においてはちょっとガチムチなこうムキムキの選手ってだいぶ減った印象がありますよね。なんかシュッと 手首まで細く、見た目スラッとしてる方っていうのが、本当に短距離選手っていうような方が非常に増えたと思います。あまり僕は人に言えたことではないんですけどね。僕はあまり人に言えたことではないんですけど、自分もしょっちゅうあれなんですよ。長距離選手と間違えられるぐらい、まあ今よりも痩せてたんで、現役時代はどうしても、どんなに食べても54キロ以上は増えなかったですし、体脂肪率も 3% ぐらいだったんで、ただ洋服を着るとすごい細く見られるんですが、脱いだらね、みんな割と二度見してくれるぐらいは鍛えてました。だからビーチに行くときはですね、必ずラッシュガードをして、
まあ、ちょっと頃合いを見てですね、それを脱ぐっていうのがちょっと自分の中で、まあ、好きな瞬間だったりとかしましたけどね。スケベなことしました、はい、こういう、こうみんなどういう風に見てくれるかなと、ちょっと下心ばっかりですね。はい、CM があと1分ほどなので、ちょっとですね、まあ、告知の方をやってからまた後半お話しまいりたいと思います。うん、ツイキャス初めて50人超えたんじゃないですかね、K で。延長も本当にありがとうございます。お、9人に増えた、イエイイエイ。ってことはシュプリームさん入ってきてくれたのかな。お忙しい中本当にいつもありがとうございます。はい、ということで間もなく放送開始ですね。はい、時刻はですね、午後5時41分を回っております。FM ギノワンサテライトスタジオより、私木曜担当のキャンがお送りしております。本日はですね、まあ、陸上ということでお伝えしております。で、陸上の話まだまだ、ネタいっぱい尽きないので、参りたいと思いますが、ここで一旦ですね、告知といいますか、まあ、お知らせの方に、 FM ギノワンからのお知らせの方に参りたいと思います。はい、ビーチでお聞きの皆さんも聞こえてますかね。まずここトロピカルビーチでの、水に親しむ基礎的なことを、海の楽しさ、海の危険性、身を守るために知識を、ライフガードと一緒に楽しく、学ぶ、プログラムですということで、トロピカルビーチジュニアプログラム2017、こちらの方ですね、参加費無料で、今月があとは、13日、もう日付近くなってますね、13日日曜日と26日土曜日、予定しております。これは来月ここ9月の方までですね予定してまして、9月の方が10日日曜日、23日の土曜日を予定してますね。で、各ですねこの日付で午前と午後の部ということで、2回の、まあ、プログラム予定し、まあ、2回に分けてそれぞれ1回ずつやるんですが、午前が10時から1時間半程度で、午後が2時から1時間半程度、ご都合によりどちらかを受講されてください。海で楽しく、そうですね、ライフガードの皆さんと一緒に、過ごすためのこの知識を身につけられるプログラムです。無料ですのでですね、皆さんぜひ参加して海の楽しい遊び方をね覚えていただきたいと思います。はい、続きまして、神ってるね、沖縄の動物たちということで、こちらはですね、8月の19日から、行われているんですね。8月の21日月曜日までということなので、まあ、来週、再来週の月曜日までですね。こちら、入館の、場所が、宜野湾市の、宜野湾市立博物館の、企画でございます。神ってるね沖縄の動物たちということで、まあ、展示もあり、またこの動物たちをリアルな折り紙で表現してると、で写真パネルとかでもね紹介しているということで、まあ、沖縄の動物ってすごい特殊な動物多いですからね、子供たち好きなんじゃないですか。ぜひ夏休みの思い出として、まあ、行って、まあ、自由研究でもいいと思いますし、皆さんぜひ、楽しまれてください。こちらですね8月21日までということなので、まあ、開催日、こちらでは月曜日になっているけど日曜日までですかね、はい、21日までということになっております。夏休みの期間内に、皆さんぜひお立ち寄りいただいて、沖縄市立博物館オンラインのですね夏の企画ということで、
まあ、自由研究などにつなげてですね、はい、ぜひ楽しんでいただきたいと思います。はい、ということで、一旦ですね、陸上の方に戻りましょうか。陸上の、楽しみ方ということで今回、特集しておりますが、ちょっと見どころですね、今大会の見どころ、皆さんぜひ注目、ここからですね、ちょっと陸上2として注目していただきたいというところがですね、今大会非常に10代の活躍が目まぐるしいというか、まあ、男女両方ともですよ。なんか最年少、まあ、サニーブラウン君もですね、最年少記録を打ち立てましたが、他の海外の選手もですね、まあ、10代で活躍されている、まあ、決勝に残ったっていう方が非常に多いんですね。これって珍しいことで、陸上ってやはりパワーとかそういったものが関わってくるので、なかなかね、まあ、ベテランの選手たちに10代、まあ、いわば、ね、ティーンの子たち、まあ、彼らユース世代って言いますけどね、まあ、ユースの大会とか世界でやってるんですが、彼らがこう食いついていくっていうのは非常に今まで珍しかったんですよ。ただそれが今大会非常に多いな、ちょっとそこを注目していただくと、あ、ここも10代だ、あ、こっちも10代だっていう風な、ちょっと本当に多いので、今からの活躍が非常に期待できる選手っていうのがいっぱいいてですね、まあ自分この子気に入ったなと思ったらね、まあ、推しメンじゃないですけど、まあ、今から注目して、まあ、応援できる子たちがいっぱいいるんじゃないかと思います。で、先ほどはちょっとイケメン選手の特集ということで、ありましたけど、まあ、僕としてはですね、まあ、やはり男性なので、まあ、女子選手がすごい気になるんですよ。ちょいちょい女の子の話しますよね。ブッチ選手、はい、女の子の話しますよ、そりゃ。やはり皆さん気になるんじゃないですか。はい、僕のおすすめとしてはやはり、まあ、同世代なのでアメリカのアリソン・フェリックス選手、彼女今400専門でやってますかね。以前も100とかにも出てたんですけど、200とかも強くて、今年確か400で出てますね。彼女はすごい黒人選手で、すごい美人でスタイルも良くて、で何より笑顔がチャーミングなんですよね。はい、すごい可愛らしいと思います。であと今回 100m の決勝にも残ってましたが、 200m にもね残ってるシパンス選手っていう長身のですね、確かオランダだったかな、金髪ブロンド美女がいるんですよ。ただトレーニングの影響ですかね、前はちょっと若かったからなんですかね、今若干20前半の子なんですけど、ちょっと今回はあれちょっとごつくなったっていう印象があるんですが、やはりなんか競技やってる時とまた普段っていうのは雰囲気違いますからね。彼女もやっぱり美人ですよ。はい、あとはそうですよ、美人といえばここ注目してくださいって言いたかったのが、男性の皆さんおすすめなのが跳躍種目です。跳躍種目はね、なぜですかね、本当に美人多いんですよね。高跳びだったり棒高跳び、そうですよ、棒高跳び一番有名なのはロシアのね、イシンバイワ選手、彼女もすごくね、美人だ美人だって言われてただけじゃなくて、それでなおかつ5メートルのジャンプができるってことで注目されてましたよね。本当に何ですか、実力の伴う美女って素敵だなって思うんですよ。ブチ選手、ガトリンのドーピング疑惑どうかなって感じですが、はい、そうですね、今問題になってますよね。今大会に関しては、まあ、ドーピングはないかもしれないですが、まあ、記録的に考えても、まあ、ドーピングしてるんだったらもっと出せよっていうような記録なんで、ただ、一度ドーピングで、欠場を食らっているのにかかわらず、
まあ、一回、ドーピングっていうのは体鍛えるための、リミッター発す作業なんで、それなりのトレーニングはしてるはずなんですね。ってことは、一回到達した肉体を持ってるんですよ。なので、ボルトは、ね、誰が見てもドーピングじゃないだろう。彼の場合は病気もあるので、治療しながらっていうのもありましたし、それだからこそ、ドーピングが本人が嫌いだからこそ、偉大なチャンピオンだったわけで、そのチャンピオンがやはり3位に落ちた残念感。で、ドーピングした選手が、ね、一応罪を犯した選手が勝ってしまったと。まあ、これはちょっと確かにブーイングになるのかな。まあ、ただ、やはりスポーツマンシップとしてはその場でのブーイングっていうのはどうなのかなっていうのもありますけど、ただ、これについては賛否両論だと思いますよ。やはり、ドーピングに手を出してしまったっていうのは非常にね、罪深きことですので、これはちょっとね、まあ、日本人選手ではなかなか馴染みがない、日本でドーピングする方なんていないんですからね。体壊してまで競技やるっていうのは日本ではちょっと考えられないので。ただ、ドーピングに関してはやはりちょっと今からも議論が深まるんじゃないかなと思っております。はい。で、話を戻して、ちょっと美女にまつわるお話なんですが、はい。また美女かよ。跳躍種目は本当に美女が多いです。なので、男性の皆さん、跳躍種目をチェックされてくださいって先ほど言いましたけど、目的にはですね、あと、投擲種目の方も実は見ると面白いんですよ。以前は投擲種目って体が大きくて、すごいうかつくないとできないみたいなイメージがあったのが、それこそ室伏選手の登場により、体が小さくても技術でどうにかなるんだっていうのを世界に見せて、それ以降ですね、結構細身で綺麗なんだけど、記録がすごいっていう選手が非常に出てきたんですね。なので意外と投擲種目の方でもシュッとして綺麗な美人がいたり、男性の方でもすごいイケメンがいたりと、割とこういう楽しみ方が増えたっていうのもあるんですよ。はい。あ、お時間52分回っている。なんと。あら、だらだらちょっと喋りすぎましたね。ちょっとですね、じゃあ最後、BGM で、用意してた曲をおかけしたいと思います。ですね、この曲、ちょっとですね、今は準備してるんで、あ、止めちゃった。これをですね、BGM に回して、大黒摩季さん。この曲は熱くなった。あ、内選手さん、キャンさん、また来週と、ありがとうございます。これはアトランタオリンピックの時のテーマソングですね。まあ、オリンピックなんですけどね。この時も結構陸上種目とか注目されてた印象なので、ちょっとおかけしたいなと。僕が小学生ぐらいの、小学校低学年の時の曲だと思います。あと2分。あと2分の間に、ぜひこれはお伝えしたいのが、リレーは見逃さないでください。まあ、今夜の、200もそうなんですけど、まあ、サニーブラウン選手の活躍も気になるところですが、リレーだけは見逃さないでください。400メートルリレーはですね、去年日本が銀メダル取ったっていう衝撃が世界でもすごく、受け止められているので、割と今年はですね、皆さん練習してるんですよ。で、各国、この技術に関して、いろいろ研究して、今回こう、お披露目会なんで、東京オリンピックで、じゃあ日本が金メダル狙えるのかどうかっていうのは、今大会に限、あのか、本当に今大会の結果次第で、占えるぐらい、本当に重要なレースになってます。そして、頼もしいのは、日本の選手はですね、今、誰が走ってもいいっていうコンディションなので、そこがね、また非常に面白いんですよ。リレーメンバーに選ばれているメンバーがですね、他にも桐生さんとかですね、山形君とかですね、桐生、山形、すごいビッグネームも揃ってる上に、それが補欠が入ってくるんですよ。今、多田君とかの活躍がすごくて、
それで、レギュラー取っちゃったんですけど。だから、リレーがどうなるか、これをですね、今後ちょっと注目してください。はい、じゃあ1分を切りましたので、そろそろエンディングのお時間になりましたので、ね、はい。この放送はですね、FM ギノワンよりお届けいたしました、サザンブリーズ、木曜日担当のキャンでした。皆さんですね、ビーチでお聞きの皆さんもぜひ、陸上競技とかですね、興味持っていただけたらと思いますので、ぜひ、今日のサニーブラウン選手のですね、11時からの200の決勝を皮切りに、皆さんもぜひ、眠れない夜を過ごしてはいかがでしょうか。はい、では10秒切りますので、皆さんではまた来週もお付き合いください。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。はい、ツイキャスをご覧の皆さん、最後までお付き合いありがとうございました。ですね、これよりサザンブリーズ、終了しましたので、終わりたいと思います。陸上の方はですね、本当に今、もうちょっとこっちで語れなかったこともあるんですけど、絶対ね、この大会すごい面白いことがいろいろ起こってくるんで、今回は本当に注目していろいろ見ていただきたいと思っていますので、はい、ぜひよろしくお願いいたします。では皆さん、来週もお付き合いください。ありがとうございました。失礼します。